静岡県警清水署は15日、道交法違反、酒気帯び運転の疑いで、静岡市清水区の無職大石明成容疑者、24、を、現行犯逮捕した。同署によると、大石容疑者は、女優の広瀬アリス、23、すず、19姉妹の兄という。逮捕容疑は15日午前3時20分分頃、静岡市清水区の県道で、酒気を帯びた状態で、乗用車を運転した疑い。同署によると、大石容疑者は、乗用車を運転中に、走行中の軽自動車に、後ろからぶつかる追突事故を起こした。被害者は、むち打ちの怪我を負ったという。容疑者からは、酒の匂いが漂い、目が赤かったといい、調べた結果、酒気帯び運転にあたる、呼気中アルコール濃度 0.15mg 以上あった。大石容疑者は、事故と酒を飲んだことは認めているが、酒を飲んでから時間が経っていたので、酔いが覚めたと思っていたと容疑を否認しているという。